このモーンというモーター音。わお、お米さん、わお、わお、わお、最高にちょうどいい炊飯器。どうもマサックです。今回ご紹介するのは、情けねえ、情けねえよ。これが面白いと思うことが、象印に出てる炊飯器、スタンという炊飯器になります。やってる。このスタンっていうね、炊飯器がですね、まあ非常に人気ではあるんですけれども、なんか中にはうるさいっていうね、評判なんかもいただいているらしいので、ちょっとね、自分的にこれ使ってみてよかった点と、まあ、実際にうるさいのかどうか皆さんでね、こうこともねチェックしながらですね、レビューしていこうかなと思います。ぜひ最後まで見ていってください。それでは行きましょう。はい、ということで、まず象印のね、スタンのね、公式ページを見ながらですね、おすすめポイントをご紹介していこうじゃないの。ということで、まずこちらスタンですね。強火で炊き続けてお米の旨味を引き出す炊飯ジャーということで、芯までふっくらしたほかほかご飯で、大人から赤ちゃんまで、そう、赤ちゃんまでですよ。あなたの日常もいつまでも変わらず温かい毎日に、スタンの炊飯ジャーであなたの暮らしにスタンバイということで、ちょっとね、ダジャレっぽくいいね、韻を踏んでて可愛いですね。まあ、まず見た目なんだけどもさ、おしゃれですよね。炊飯器の割にはデザインがしっかりしてて、可愛らしいデザインになってるんじゃないかなと思っております。で、色もね、公式サイト見ると黒と白両方あるという感じで、まあ、黒なんかもシックでかっこいいよね。うん、特徴なんだけど、まず美味しさ、芯までふっくらほかほかご飯ということで、強火で炊き続け旨味を引き出す高熱沸騰 IH と呼べばいいのかな。吹きこぼれを気にせず、沸騰後も火を引かずに、IH の高火力で炊き続けると、それゆえに旨味を引き出して芯までふっくらしたご飯に炊き上がりますよっていうような特徴があると。ポイント2つ目としては、大人から赤ちゃんまでということで、炊き方が選べる白米炊き分け3コースっていうのと、子育てを応援するベビーご飯、まあ、離乳食がこれ使われるっていうことですね。ご家庭の好みに合わせて普通、柔らかめ、固めと炊き方が選べるし、赤ちゃんの成長に合わせた離乳食を一度に数食分作ることができると、空き時間に簡単で作れますよというような機能があります。この写真を見るとですね、離乳食5ヶ月、7ヶ月から9ヶ月から1年ですね、12ヶ月からっていうふうに分けていろいろ作ることができるということですね。そもそもね、この炊飯器をですね、まあ購入するきっかけになったのも、まあ、うちの妻の姉がですね、赤ちゃんがいらっしゃいまして、そのね、離乳食を作る時とかにも使えるっていう点で、この同じ炊飯ジャースタンを持っていたんですね。で、そのお家に遊びに行った時に、まあ非常におすすめされたということを妻から伺っていて、まあ、ちょうどね、今まで使っていた炊飯器がめちゃめちゃ安い1万円ぐらいのアイリス大山のやつだったんだけれども、保温してるとね、すぐね米がカピカピになっちゃってたんだよね。ムラもあってあんまり良くないななんて思っていたんで、じゃあそれだったら思い切って買い替えてみようということで、去年の秋か冬ぐらいに買ったんですよね。まあ、実際に買って変えて本当正解だったなと思ってます。ポイント3がずっと変わらない美味しさということで、選べる保温選択、そう、30時間美味しく保温できるウルツヤ保温というものと、温かいご飯を食べたい方におすすめ高め保温という両方の保温ができるんですよ。で、水分の蒸発を抑えて30時間まで美味しくできるウルツヤ保温というのがあるということで、まあ、普段自分はこのウルツヤ保温使ってますけども、本当にね、1日ぐらい、本当30時間ぐらい経ったとも本当美味しくね、ご飯そのまま食べられたりもするんで、かなりねおすすめです。今まで保温に悩んでいたんで、その保温を合わせた時の水分抜けたカリカリのお米が嫌だったので、まあすごくそれはね、助けられてますよ。うん、まあすぐにね、ラップにくるんでね、冷蔵庫に入れればいいんだけどね、ズボラなんですぐそういうことしちゃうんですよ。で、さらにお手入れについても結構簡単で、匂いバイバイということで、炊き込みご飯などが匂い気になる時に便利で、クリーニング機能などもついているということ。でさらにここが汚れが落ちやすいフラットトップパネルというのと、さっときれいということでね、洗える内蓋、さらに米粒が拭き取りやすい脂肪加工フラットフレームというものが、なっているということで、まあ、非常にね、これね、お手入れもしやすくて使いやすいというね、まあ、両方へ優れた、炊飯器だということでございますよ。で、メモリなんかもね、まあ、さりげない優しさをって書いてあるんで、まあ、水位が見やすく合わせやすい、はっきりしたメモリになっていて、で、しゃもじもね、付属でついてくるんですけれども、これもね、自然に立つしゃもじになっているので、置き場所に困らないっていうね、点があります。さらに、あなたの暮らしに寄り添うレシピということで、まあ、レシピブックなんかもついていますね。ヘリコプター、ヘ
ヘリコプター飛んでる。で、サイズは、まあ、5.55 炊きということで、まあ、0.09 から1リットルの白米が入るということになっておりまして、まあ、23.5×29×19.5、蓋開きの時の高さ 42.5 センチですよ、と。で、炊飯時の消費電力っていうのが、まあ、1115になってて、1回あたりの炊飯電力は175W。そして1時間の保温時間消費電力量が 117.0 ですね、はい、で本体の重さが 4.3kg ちょっと重めですね、はい、まあ成人男性の私でもですねちょっとこうやって持ってると重いなって結構重いぐらいの重さです。で電源コード、はい、これ電源コードは 1m まで伸びますね、はい、っていうのが、まあ、スタンの基本的な情報になります。まあ、基本的な情報をね、お伝えする限り、まあ、本当に、コスパがいいものになってるんですよね。で、値段なんだけれども、まあ、今現在だと、アマゾンとかで見ると、3万2000円ぐらいになっているんで、まあ、炊飯器の中では、中ぐらいの位置の価格帯かなと思いますね。炊飯器って結構、スペックと値段って比例するから、まあ、5万円とかね、そういった高級な炊飯器とか買うと、まあ、これよりももちろん美味しいものとか多分できるとは思うんだけれども、言ってね、やっぱ価格はある程度抑えたいし、かといって、まあ、安すぎてもね、以前ですぐパリパリになっちゃうような炊飯器だとちょっとダメだなと思うので、まあ、そこのちょうど間を取るぐらいで、ほんとコスパのいい炊飯器なんじゃないかなって、個人的には思う。5.55 までかけて、まあ、ほんで将来的にね、なんかそういうお子さんとか生まれた時とかは、そういった離乳食にもできるし、まあ、掃除もしやすいという点でもね、すごく優れてるんじゃないかなというのは個人的に思います。ただこれね、ネットで見てみるとスタンスペースうるさいって言ってるんですよね。炊飯する際にうるさいらしいんですよね。で実際に俺も使ってみてうるさいかどうかっていうと、最初使った時は驚いたうるさって思ったけど、でも炊飯器がうるさいところでさ、別に生活に支障出なくないとは思うので、ちょっと皆さんにもね、これから今炊いてみるので、うるささをちょっと体感してみていただきたいです。それでは行きましょう。ということで、ここからは実際にね、炊飯していこうと思うんですけれども、まずこれが、スタンの、まあ、管理画面というかね、まあ、メインの操作画面になります。この一番下のここを押すと、まあ、ジャーが開いて、ここら辺ですね、ここにメニューとかが書いてあって、時刻合わせ、そして保温取り消し、炊飯再加熱、予約みたいなボタンがあります。でここね、ここにメニューが基本的にありますね。今ね、これ白米の固めのところに今メニューが当たってるんですけど、これでメニューを押すといろいろ無洗米とか白米急速とかおかゆとか玄米、雑穀米、ベビーご飯、エコ炊飯で白米普通柔らかめ固めみたいな感じで指定することができます。なので、まあ、お米を入れたらもうここでお好みのメニューに設定して炊飯を押すだけっていうものになります。非常に簡単です。で予約したいときは、まあ、ここで予約のボタンを押して、まあ時間何時にできるように合わせるっていうような形になりますね。こうやって時間指定ができるっていうような非常に簡単な操作になります。まあ、今回はちょっとね、白米入れてせっかくだし炊飯してみましょうかね。炊いてみましょう。今これね、お米を入れて水を3合分入れました。まあ、ちょうど目盛りが3のところにですね、水を合わせて入れております。で今日はちょっと無洗米使ってるんで、この無洗米を炊いていこうかなと思います。でここね、ほらこの縁とかもすごいフラットだからね、吹きこぼしとかのお水とかもね、拭き取りやすい、お掃除しやすいですね、ほんと。じゃあこれ入れて、メニューで無洗米で炊飯をオンにしますが、まあこの時の音が結構みんなうるさいと言いますが、皆さんどう思いますか。いきましょう。ここまではね、馴染みのある音でね。はい、来た。わかる？このモーンというモーター音。これですよ。これです、これ。まあ、この最初のね、一気に加熱してるのか分かんないけど、これが結構うるさいってみんな言うらしいけど、まあ、俺的には別にね、最初うるさいなと思ったけど、別に良くないって思う。しばらくするとね、これ静かになるんで、別にいいよね。まあ、ちょっとしばらく待ってみようかなと思います。さあ、ということで、ご飯が炊けたので、見てみようじゃないの。ちなみにこれ白いの買ったんで、この白のね、
立つしゃもじを持っております。で今これねウルツヤホーンに自然になっている感じになってますね。ではオープンします。いきます。バコン。わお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 、お米、わお、お米さん、わお、わお、わお。ちょっとそこからね、こうやって割るようにね、切るようにお米をほぐほぐしまして、できました。はい、もううまそう、めちゃめちゃうまそうじゃん。じゃあちょっと食べてみましょう。はい、今このお米をね盛り付けましたんで、これ確か七つ星だったかな、無洗米の七つ星だったと思います。ではいただきます。おいしい、うまい。いや今までさ結構ローカット玄米、まあ、ちょっと玄米に近いものをね食べていたんだけども、やっぱ久々に白米食うとね、たまりませんね。いやうまいよ、うん、しっかり一粒粒立ってて、もちもち。で、さっきも説明したけど、ウルツヤホーンであれば、30時間ぐらいまでは、結構ね、炊きたてに近いような、ふわふわのね、ふっくらした、美味しいご飯が食べられると。で、まあ、高めにね、保温することもできるので、その選択はすごくしやすいんじゃないかなと思いますね。うまっ。はい、ということで、今回は、象印から出てるスタンの炊飯器について、まあ、ご紹介、レビューしました。まあ、米自体はやっぱり、まあ、美味しく炊けて、美味しく食べることもできるし、まあ、保温もね、すごく長く、お米が美味しい状態で保温できるので、まあ、すごくおすすめポイントなんじゃないかなと思います。米のね、硬さも選べるし、無洗米だったら無洗米コースもできるし、離乳食も作れるし、レシピサイトもあるんでね、これも炊飯器を使ったレシピっていうのもできるので、結構幅広く用途はあると思うので、まあ、いろんなライフスタイルに合わせて、使える炊飯器じゃないかなと思います。で、気になる点としては、その、炊飯時のまあ、うるささ。音だよね。確かにうるさいんだけど、まあ別にその間何かね、座禅を組むとか、ヨガするとか、瞑想するとか、そういうタイプではないので、別にそんな気になりはしないかなとは個人的に思います。個人的に気になる点としては、掃除する際なんだけど、まあお手入れする際は、まあこの内釜取って、この中のね、蓋側についてる蓋も取るんだけど、まあその際に、ちょっとその米の、なんていうんだろう、米のカスというかさ、なんかパリパリする、なんつうの、もんじゃ焼きでいうなんか最後のせんべいみたいなさ、うん、なんかパリパリっとしたものが、それが少し残ってる傾向があるので、使い続けると。なので、まあそのカスを取るっていうのがちょっと難点気になるかなと思うんだけど、まあ普通にアルコール消しとかで普通にパッて拭き取るだけなんで、簡単っちゃ簡単なんだけどね、そこが少し手間があるかなって思いますね。まあそれ以外洗い方は全部もう基本的にすごく簡単にできるんで、まあそこもそんな苦じゃないかなと思うんで、まあ非常におすすめできると思います。で、値段もまあ3万3000円ぐらいなんで、まあ炊飯器はね、値段と結構機能が比例するので、まあこれよりいいものをね、例えば塩分炊きとかね、象印あったりするから、まあ塩分炊きシリーズ欲しければそっち行った方がいいだろうし、自分みたいにたまに白米とかお米を食べる人間とかであれば、少なくともこれぐらいの3万円台ぐらいのがちょうどいいんじゃないか。で、スタンシリーズはおしゃれだし、可愛いし、よりいいんじゃないかなと思いました。もし参考になったと思ったらですね、いいねですか、チャンネル登録よろしくお願いします。それではまたお会いしましょう。さよなら。